こんにちは、よりこえんてのトミーです。セントです。クリントです。はい、じゃあ今日はお二人にお題が出ております。何でしょう？ですね、こちらの自転車、本日納車です、うん、はい、本日納車です。そのようですね。そのようですか？仕上がってます。仕上がってますよね。こちらを、まあこのままもちろん納車してもすごく調子はいいと思うんですけど、まあいろいろ必要だと思うし、僕たちもいろいろいつもご案内させてもらってると思うんですけど、はい、まあ、ズバリこれをもっと調子いい状態で納車したいじゃないですか。そうですね、はい、アクセサリーをね、これを選んでください。5個、はい、5個ですね。こちらを使いやすくしちゃってください。それが今日のお題です。承知しました、はい、わかりました。とは言っても何をもって調子いいのかってことですね。こういう人にはこういうのっていうのがあるんで、はい、うん、確かに。なんで具体的な、人物像がありまして、はい、ちょっと俺これ笑っちゃったんですけど、今日納車するのは28歳女性、僕と同い年ですね。渋谷区で、一人暮らしする美容師の高橋彩香さん、はい、彩香さん、ね、彩香さん、はい、日課のインスタ投稿はカットスタイルとコスメに時々自分をアップして、フォロワー4800人。多いね。多いですね。まだまだ自分が勉強中という思いも強いが、後輩の指導に追われる中堅スタイリストで、この春副店長に就任した自分へのご褒美についに自転車を購入ということで、非常におめでたい話と。おめでとうございます。毎日の通勤はこれからももちろん自転車通勤になるということで、距離は 3.5 キロちょうどいい、気持ちいい距離ですね。で、この情報いる？これ自炊派なので、道すがらのスーパーをほぼ毎晩利用してお買い物します。はいはい、すごい家庭的で、僕はすごくもうここまでですごい好きですね。でファッションが好きで、休日はお買い物と美術館、旅行は自粛中、自転車を新調したら都内の美術館なら自転車行くことに挑戦したいかもということで。完璧ですね。完璧ですね。完璧な女性です。完璧な女性です。あとね、これ結構とどめというか、洋服が大好きっていうことで、まあ、さっきちょろっとファッションが好きっていうので、洋服が2回書いてあれば相当おしゃれなんでしょうね。自転車に乗るときに、あんまりやっぱ服装を考えちゃうのが嫌だなっていうことなんで、はい、その辺が納車前の大きい悩みかなっていうところで、はいはいはい、こう抑えていきたいと。そうですね、はい、かなり具体的な。腕が鳴るぜ。そうですね。というわけで、お二人頑張ってもらっちゃっていいですか？はいはい、もちろん。もちろんです。ということなんで、じゃあ早速選んでもらいましょう。はい、はい、行きましょう。行きましょう。ライトは言いますよ。彩香さん何しましょうか？彩香さん何しますか？美容師さんだって夜遅いですよ、きっと。そうですね。この辺もいいし、はい、うん、ハートもいいですよね。この辺のちょい明るいのもいいかも。クリントはじゃあ、はい、あれですね、ライトじゃなくてちょっとソフトグッズから選んでいく感じですか？はい、まあおしゃれな素敵な女性なんで、ちょっと洋服汚れないように、この辺優しい、この辺かな、この辺とか。それは何ですか？これは、マジックローリーですね。裾止め。お、大事ですね。巻くやつ結構大事なんで、これはマストですね。鍵何選んでくれるのかな。そうですね、僕おすすめしがちなのはいつもこの辺の長い系と、リーチ長いやつですね。あとはやっぱ頑丈な、うん、この辺り。僕はやっぱクリプトナイトすごいです、ね、まあ自分たちはこれ使ってるんですよね、うん。なんだかんだこれに使いやすい。そうですね、ちょっとやっぱ長めの方が止めるところを気にせずにっていうのと、うん、この辺ね、これとこれ安心感がいいですね。特にブルーラグのこの我々のオリジナルのやつとか、こういうカバーが可愛い色がたくさんあるんで、うん、いいですね。はい、じゃあしばしのシンキングタイムを設けまして、みんな選んでもらったので、はい、ご紹介していくんですけど、はい、まあ、まず新車をゲットしたら絶対に必要だろうっていうのが、うん、1つ目が鍵、あとはライト類ですね、
はい、それをじゃあ最初聞いてみましょうか、ね、うん、はい、2人何を選びました？鍵はこういうワイヤーロック、ジョイントロックみたいな、こういう、はいはい、長めでちょっと周りの柵とかガードレールとかそういうのに結びつけやすいという、うん、使いやすい系のやつをいいですね、チョイスしました。色もいいですね。いいですよ、なかなかないよう、ちょっとワックスキャンバスみたいな感じです。おしゃれ、はい、僕は U 字ロックです。お、これもうすごく頑丈で、ちょっとこうテントさん選んでもらったやつよりかは止められる範囲は、まあ、少ないんですけど、うん、まあ、普通にこうやって使える。で、鉄なんですごく頑丈、うん、インチャン頑丈なやつ。そうです、ちゃん頑丈です。これ持ってたらもうスタッフはほぼほぼこういうの持ってますけど、そうですね、これ選ばせてもらいました。まあ、あとはその U ロックでもこう追加であの使えるワイヤーとかが別売りであるんで、その辺を後からその使い方に応じてプラスしてあげたらすごい使いや、より使いやすくなるかなっていう感じですかね。はい、うん、はいはい、じゃ続いてライト、ライトですね。ライト、必須アイテムのライトは何を選びましたか？私はこのレザインっていうブランドの USB 充電のちょっと明るめな500ルーメン。あ、いいっすね。はい、めちゃくちゃ真っ暗な道でもこれだったら大丈夫ですね。はい、だし、まあ、結構安心なブランドかなっていう印象もあるので、うんうん、そうですね、長く使えるんじゃないかなという優しさもあります、はい、です、はい、まあ、彩香さんは渋谷区在住なんで全力500ルーメン使うことはないかもしれないですけどそうですね、まあ、充電の持ちの良さとかも考えてそのチョイスだと思うんで、非常に優しさが溢れ出てて、とてもいいですね。はい、次クリントは何を？僕はこれです。お、あ、見慣れたやつ。見慣れたやつです。コマライト、まあ、すごいちっちゃいライトで、これこういうクロスチェックだったらダボ穴とかこのネジ止めれるところにつけれるんで、こういうとことかこういうとことか、うんうん、こういうとこにもつけれますけど、やっぱこうこの自転車ラックついてて、まあ、荷物も載せると思うんで、ちょっとラックの下にこうついてた方が、まあ、光が遮らなくて、うん、あのいいかなっていうので。優しさ、僕も優しさ重視です。優しさなの。これを選ばせてもらいました。あとは見た目もね、すごいスッキリしてるので、そうですね、自転車のあれを崩さない。そうですね、ちょっと明るさで言うと、あのさっきのレザイン、あのセントさん選んでくれたものよりはやっぱり明るいので小さいっていうのもあるんで、まあ、その点は、まあ、都内とか大きい街中で使うんだったら全然十分すぎるぐらいなんですけど、クリントもいいチョイスだね。ありがとうございます、はい、次行ってみましょうか。買い物の荷物とかを積むっていう話だったので、自炊派ってことなんだ。そう、まあ、なんだ、レジ袋とかエコバッグとかをカゴに、振り付けるやつ、はい、跳ねないように大事です、ね、するやつ、こうやってですね、はい、ここにバッグを入れてくださいっていう、こういうの、まあ、クリントも何か選んでくれてると思うけど、はい、こういうのあった方がいいんじゃないかなっていう、はい、まあカゴ使った人はめっちゃ多分段差とかでボンって跳ねるのを、うん、なかった人は買ってから体験するみたいな、あのあるあるとこあるんですけど、これはまあ最初からつけた方がいいですよっていう、僕らはいつも案内しますね。そうですね、僕もそれの緑を使ってます。そういうストラップ系はこれをチョイスしました。いいです。僕もストラップ系でいいですか？クリントも選んでますか？ご紹介して、はい、僕はもう本当に安心というか、はい、これです。アミアミネットだ。そうです、全部囲えるやつね。カーゴネット全部囲えます。で、これ片側カラビナになってるんで、気が利いてるんだね。気が利いてますね。気が利いてますね。これここにガシャンって止めてもらって、このでっかいフックを引っ掛けるみたいなイメージ。で、さっきのバンドもそうですけど、ハンドルのとことかもフックがでかいのでいけるので、うん、まあ、すごく荷物大きくなっちゃっても全然大丈夫ですし、少ない時はカゴとかでこうこの辺で止めたりとかしてあげると、うん、まあ、荷物少ない時でも全然安全に使えるっていうやつです。僕はこれがすごいおすすめです。何入れても大丈夫。ちっちゃい小物とか何個も入れても全然暴れないので。この色もシビーね。色もシビー。赤チョイスしました。赤グレー好きなんだよ、これ。大学から、アメリカの大学から。彩香さんには似合いそうです。ミネソタ大だったかな。忘れたけど。他何か選んだものありますか？やっぱりおしゃれ好きって聞いたのって、
これですね。さすがですね。やっぱ彩香さん、ワイドパンツとか履くじゃないですか。この裾止めですね、こうやっていつも履いてますね、うん、今日もそうですもんね。今日も彩香さん絶対ワイドパンツです。ワイドパンツで、裾止めです。 3M反射します。これはもうビッカビカに反射するんで、うん、安全面もバッチリですね。安全面もバッチリだし、うん、使ってみるとこの便利さがね、うん、便利さというかありがたみを、僕はもういつも裾を食われてどんどん裾が短くなる人生なんで今日もかなり短いですからね。今日もはい、はい、クリントも僕も裾止め選んでます。実はちょっとやっぱ決まってきますね、選ぶものが。そうですね、ちょっとタイプが違うから。タイプが違います。これ幅広のやつで、はい、マジックローリーって言ってこうベリベリでしっかり固定できるやつです、うんね、なんで、まあ、それこそワイドパンツとかはしっかり固定しないとひらひらってなっちゃうかもしれないですけど、これを選ばせてもらって、これ裏に滑り止めもついてるんで、すごいね。そう、もうほんとがっちりホールドするみたいな感じですあとはやって、でこれも一応リフレクターついてます。反射板ついてる、ね、そうですね、タイプもあるので。これがブルーラグのオリジナルのスナップローリーってやつですね。なんで仕組みでいうとこの 3M のやつと同じで、こっちもオリジナルのやつです、ね、そうです。意外とこの手のやつってありそうで、意外とあんまり作ってるメーカーさん少ないんで、うん、あとね、このこれ系だとここにこうハンドルとかに入れようってこうやっておけるんで、ね、これが便利ですね。使わない時はこれ使う時だけ外してって、非常にいいチョイスだと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、次で1、2、1、2、3、次で最後かな。3最後だ。はい、はい、さて最後の1個何選びましたか。最後は私、また私から。あ、こちらですね。出た、もう皆さん定番になりましたね。これはリフレクターチャームですね。リフレクターですね。はい、こいつをまあどこでもいいんですけど、うん、まあ、みんなだいたいサドルの下にこうやってぶら下げる、ね、まあ割と反射台もない自転車も結構あると思うんで、幹線道路とか246とかこの辺だとね、走る人はこういうのあると後ろからの車から目立つんで。そうですね、これすっげえ目立ちますからね。やっぱしっかり光ります。あとは何がいいって充電がいらないのがいいですよね、うん、そうですね、まあ、前後充電ライトとかだと、あの前はしてても後ろ忘れちゃってて結局ついてないとか、かなりどっちもやるの面倒くさがいい気味なんで、こういうのもいいんじゃないかなって、まあ、前にぶら下げてもいいです。ここにつけてもらってもいいと思います、うん、はい、あ、いい。私もリフレクターですね。ちょっとタイプ違い全部かぶってますけどこれサンドイッチリフレクターって言って、これもビリビリついてるやつで、これ基本ビリビリ好きですなんかこう前につけたりとか、それこそこうカゴとかついてたら、カゴにこうサンドサンドイッチするみたいな、おにぎりに対抗してサンドイッチしてあのつけるっていうのが、まあ一応スタンダードな使い方なんですけど、これも逆に後ろにもつけれるんで、あのレールのとこにこう挟んでもらう、こうやって、これ革新的だよね。これいいっすよね。あとここにこのループもついてるから、なんか工夫して引っ掛けたりもできるし、うん、僕はこれを選んでます。でもこういうだんだんくっついてくると、いつも納車するとき思うけど、生活感が、うん、確かにそうですね、だんだん出てきて、ちゃんといいっすよ、使ってるチャリ感、ね、使ってるチャリ感出てくるのが非常に、うん、非常にいいですよね。これで5点ですかね。はい、これで5点です。私たちは以上です、はい、僕はね、それになんでみんな選ばないのかなと思ったんですけど、僕はこれですね。僕は今1点しか選んでないんですけど、ステムバッグってここにくっつけるバッグなんですけど、まあ、簡単に言うともうポッケですよね。ポッケです、はい、今僕ポッケにこうやって携帯入ってますけど、まあ自転車乗るときって手ぶらが一番気持ちいいんですよ、うん、一番気持ちいいし、あの道分かんなくなってたりするじゃないですか。自転車初めて買ってちょっとサイクリング行こうかな、どこ行こうかなみたいになった時に、だいたいここにあのマウントつけてっていう方いるんですけど、もうほんと僕個人的にあれなんですけど、見た目が好きじゃないのと携帯見ちゃうから危ないじゃんっていうので、
お客さん、僕お話させてもらうお客さんに言うんですけど、見ちゃダメ止まって見てみて、ここに入ってればもうすぐ取り出せるし、鍵とかお財布とかなんか何でも入れられるし、もうほんとポッケみたいな感じなんで、ちゃんと止まって地図見ての方が、まあ、なんかゆとりがあって、そんな急ぐ必要もないし、自転車ってすごい自由な乗り物なんで、なんで僕はすごいこのステンバッグが超お気に入りで、かわいい色がいいですね。かわいい色あるし、ちょっと彩香さんにはこれ使ってほしいなっていう、僕の番外編的なチョイスなんですけど僕らもこれは全部いつも新車渡してる時はいいっすね。そうですね、おすすめご案内してますね。はい、じゃあここまでで、お二人に5つずつ、あと僕が1個だけ選んだんですけど、そこから厳選してこの彩香さんのチャリを完成させるというか、はい、5点に絞るっていうところまで行きたいですね、はい、なんで我々の思いが詰まった1台になると思うんですけどじゃあここから3人で相談して決めてみましょうか。はい、はい、お願いします、はい、じゃあみんなで選んだものがつきました。はい、はいはい、先に言っとくともう6点になりました6点になっちゃって、まあ、これが僕たちが愛を持って、愛を持って選んだら6点になったっていうことで、どうかお許しをという感じで選ばれたのはこのリフレクター、まあやっぱり後ろの安全大事だよねっていうのと、あとさっき僕の言ってた意見が採用されてこれがついたのと、やっぱ洋服止めたいよねっていうのと、明るいライト、あとはプリント選んでくれるとね、はい、全部囲えるやつ、買い物とかも便利になるやつ、はい、あとは鍵は長いやつですね、はい、この6点が選ばれました。かわいい、かわいいですね、やっぱ全部つくといいですね、うんうん、いい感じ、うん、ちょっと淡い感じの色で女性らしくて、そうですね、いいんじゃないですかね。あとはお洋服の色味とかも邪魔しないような色のチョイスになっているので、彩香さん思いのものが散りばめられたんじゃないかなと思いますんで、はい、すごくお二人ともいい、安心して渡せますね。そうですね、うん、これは喜んでくれそう。まあでも、もうたくさん僕たちも正直おすすめしたいものいっぱいあって、うん、割と僕らは今日ライトなものというか、そうですね、初めて自転車乗る方に選んでもらいやすいものをチョイスさせてもらってるんで、またなんか別な機会でもっとこういうのあるよってお話ができたらすごいいいかなと思いますんで、今日はこんな感じで、はい、以上ですかね。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございました。楽しい自転車ライフをお気をつけて、お気をつけて